紹介をしたいと思います。ということで大きいメモ帳から紹介していきたいと思います。まずはじめに睡魔パラパラメモ、ちょっと変な音になっちゃったねはい。でアイスがいっぱいありますね。123456789101111個ありますね。はい、女の子が写ってます。首から上しか書かれてませんね。でこれパラパラ漫画みたいな感じでパラパラメモでどんどんアイスが増えていくようになってます。こんな感じ。手裏はこんな感じ。はい、続いて、一期一会のメモ帳。今君がみんなのためにできることを精一杯やろう。その頑張りはきっと伝わるからって書いてあります。これはバレエのなんかですね。バレエのを元にしたやつですね。ここにあいうえおって書いてます。でこれはこれとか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 これとこれとこれこれがありますね。はい、続いてですね、これは綺麗ずきん生活って書いてあります。綺麗ずきんがいっぱいいますね。かわいいですね。ですね、これはお誕生日プレゼントにもらいました。でこれもかわいいですね。ピンク、これでしょう。で2枚目と3枚目と4枚目と5枚目と6枚目、7枚目、9枚目、9枚までの種類がありますね。それでこれはいくらだろう。ちょっとこれは申し訳ありませんが見ちゃいましょう。見たいけど見れない。安い、いいですね。280円だそうです。これは皆さん買ってはいかがでしょうかはい、続いてミッキーとミニーちゃんのメモ帳ですね嘘、なんか取れちゃったはいでなんかこれは一枚一枚違うそうです。1枚目これですね。2枚目はこれ表紙と同じ。どれも可愛いですね。すごい可愛い。可愛すぎてあんまり使ってませんね。はい、こんな感じですね。はい、続いてちっちゃいメモ帳ですね。まずはじめにこれは友達がディズニーランドへ行ってきたということでお土産にもらいました。ビッグサンダーマウンテン、The
マジックって書いてありますね。中はこんな感じ。かわいいですね。続いてクレイジービーム N かな M かなわかんないけどかわいいです。あ、これも取れちゃった1枚目がこれで2枚目がこんな感じ。これもかわいいですね。マカロンとケーキとハートとチョコレートとイチゴ、かわいい。はい、続いてクローバーで、これこれは元から表紙が取れちゃってますね。これは1枚目と2枚目ですね。クローバーで、これも友達がディズニーランド行ってきたということでもらいました。マカロンですね、ミニーちゃん。こんな感じ、かわいいですね。あんま使ってない。はい、続いてキャットソングですね。かわいいです。1枚目2枚目、あ、これも取れちゃった。2枚目かわいい。これもあんま使ってない。これももらいました。お誕生日プレゼントで。すごいパンケーキが美味しそうですね。で、アロハリラックマって書いてありますね。リラックマ、黄色い鳥リラックマ。はい、1枚目2枚目ですね。はい、最後ですね。これは名古屋へ友達が行ったらしいのでお土産にもらいました。ハローキティ、すごいかわいいですね。これは1種類ですね。すごいかわいいです。はい、